こんにちは、エモトラベルです。世界遺産の秘境、牛栗村の観光、街の雰囲気、観光スポット、最後までご覧いただければ幸いです。皆さんおはようございます。牛栗2日目の朝の朝食です。朝食も相変わらず豪華。サラダ、パンと、あとこれはコーンパンか、じゃがいもパンですね。で、昨日のチキンとサラダの多分この和え物とケーキ、チーズ。で、この地域の名物の、フライドポテトなのかな、揚げポテトに、肉の春巻きで卵焼きですね。あとはなんとヨーグルトもついてます。超豪華。じゃあ今日もいただいていきましょう。なんと、こいつ、昨日の夜肉のクレープで出てきたんですけど、今日の朝はチーズクレープでした。めっちゃ食べやすくて美味しい。ポテトどうでした？これはね、最強ポテト。最強ポテトですか？塩加減といい、香草の香りといい、一番美味しいポテト。確かに。なんかね、油も極まってマジでいいよね。サラダ。チキンサラダ。昨日の夜と違って、キュウリがめっちゃ多い。で、米も入ってますね。日本での味で近いのは、シーチキンサラダ。マヨネーズシーチキンサラダにパプリカと、キュウリを入れて、現地の香草をまぶしたら多分、近い味にはなる。これは日本に帰って再現ですな。ですね。米もうまい。ゲストハウスのテレビでは、チーク動画が流れてますね。なんだろう、サマルカンドの時もそうだったんですけれども、子供の世話をするときは、親はチーク動画を流すんですかね、どこの国も。ホテルのベランダです。なんとお父さんが部屋の増築してますね。3階に部屋作ってますね、これ。なんかジョージアって自分たちで家作るらしくて、結構家の増築とか、その辺で家建ててる人いるんですよね。すごい楽しそうだな。小雨の中、ゲストハウスを1階出て観光していきます。街の中観光していきます。ちなみにこっちの野犬はありえんぐらいでかいです。ゴールデンレトリーバーより一回りぐらいでかいですね。街の道路の雰囲気はこんな感じ。泥道と野犬がいっぱいいて、こういったレンガなのか、石だな。石造りの家が広がってます。あと、牛栗は、昨日の夜とかは本当にやばかったんですけど、牛の鳴き声が、もう一晩中響いてて全然眠れませんでしたね。もう本当叫び声だったからね、牛の。で、牛栗ってどういうところなんですかね？牛栗はね、ヨーロッパ最後の秘境と呼ばれている町ですよ。この町は、秘境たるゆえんとしては、やっぱりこの立地条件にあるんですけれども、コーカサスの2000メートルを超える高い山々に囲まれていて、歴史的にもなかなか他の大国にあっても、ここを侵略することは難しかったと言われているような場所なんですけれども。ここがだから標高2200だか2400だかあるんだよね。そうそう。この町自体が。ヨーロッパで人が住める、一番高いところにある町というふうに言われています。なるほど、すごいな。ユネスコの世界文化遺産にも村全体が登録されているという形ですね。一つ一つも文化遺産として保存されてます。じゃあ傷つけたら大変なことになるんだね、これ。怖っ。まあそうっすね。シャレじゃなくて、牛栗には大量に牛がいます、マジで。夜中から早朝にかけてこいつらずーっと鳴いているので、本当に睡眠妨害にはなりますね。だから牛栗を泊まる際は耳栓とか持ってきた方がいいかもしれないです。牛栗はヨーロッパの人の中ではとても有名な観光地なので、街の至るところ、もうほんと10メートル間隔でゲストハウスが大量にあります。で、こっちにもありますね。こっちにもありますし、反対側のあそこにもゲストハウスがあります。で、こういったゲストハウスって値段も、宿泊費、とりあえず、値段宿泊費、夕飯とかも全部まちまちです。なので、自分たちで交渉すると意外と下げられたりとかします。特にブッキング .com の値段と比べてみると2分の1ぐらいで下手したら泊まれるので、時間や心に余裕がある方は、実際に値段交渉までやってみるのをお勧めいたします。ジュラクチャーチって読むんですかね。メインどころではない教会を発見しました。鐘はついてますが、奥の方にメインの教会が見えてます。高台から見る牛栗の景色はこんな感じ。いやー、結構みんな土地を自由に贅沢に使ってますね。ほとんど見える家がゲストハウスっていうのもやばい。
牛栗の端っこの丘をこうやって登っていくと、まだ山々が見えます。あちらの方向にもどうやら町があるようですね。牛栗村の観光スポット、ラマリア教会に来ました。めちゃくちゃ人が訪れてますね。今日が独立記念日だからなのもあるかもしれないですね。では早速入っていきましょう。中に入ると大きな十字架が見えます。順路はこっちのようですね。行ってみましょう。鐘の音が聞こえます。お、タイミングがいいな。入ってみよう。鐘はここにありましたね。人が叩いてました。お、やっていいのか？大丈夫か？教会の本堂はこちらになります。右手から入ることができますね。ドリが入っていきました。ただ教会内は例のごとく撮影は禁止なので、ここで収めておきます。中にはすごいでかい天井画がありました。どうもそれがここの名物みたいですね。街はゲストハウスまみれなんですけれども、ホテルって歌ってるところもありますね。ここはかなりでかくて綺麗だ。ここのホテルはマーケットもついてますね。で、さらにタクシーも呼べるようです。結構ゲストハウスからでも、ゲストハウスのオーナーがタクシーを運転して、メスティアまで送ってくれたりするので、こういうサービスはありがたいですね。この街のゲストハウス大体に言えるんですけど、こんな感じで継ぎ足して家を作ってる感じがしてて結構面白いですね。ここからも牛栗が一望できてめちゃめちゃいいですね。スパータマラタワーっていうタマル女王の離宮なんですかね。冬の離宮に来ました。あれはでも復讐の塔っぽいけどな。タマラ女王の専用の復讐の塔だよ。タマラ女王の専用の復讐の塔だ。じゃあタマラ女王がもう存分に復讐をすると。なるほど。タマル女王の復讐の塔はこんな感じ。まあ普通の復讐の塔ですね、至って。ただ、街の真ん中にあるので、街を一望できますね。復讐の塔、タマラ女王の復讐の塔からの景色。こっちの街も、眼下に見える街も、奥の街も、全部ここから見えます。絶景。ここもミュージアムらしいんですけど、営業時間がないなんですけどやってないですね。多分シーズンオフだからやってないのでしょう。野菜屋さんがいますね。ここは秘境なだけあって、どうやってそのフルーツとか果物とか買ってるんだろうって思ってたんですけど、行商が来てますね。一通り観光を終えたので、ゲストハウスに戻ります。ちなみにこの牛栗なんですけれども、天空の城ラピュタのシータの故郷のモデルの一つと言われてますね。確かに納得。牛栗で一番大きなカフェに来ました。もう結構いろんな人が飲んでますね。まだ1、2時なんですけど。はい、本日の夕飯来ました。本日は野菜スープかな？野菜スープと肉シチューと、あれかな？肉の炒め物にサラダにっていう感じですね。結構あっさりしたメニューになってます、今日は。はい、食べていきましょう。今日はメニューがだいぶあっさりめですね。これは野菜スープです。野菜スーププラスヌードルで結構食べやすくて美味しい。なんかね、コンソメと香草の味がよく効いてます。パンはグブダリと、これはチーズかな？チーズですね。はい、食べていきましょう。なんだろうこれ。なるほど。トマトと卵だ。だからちょっとね、変則的なオムレツの味がする。ちょっと変わってるね、これは。美味しいは美味しい。なので今日は肉はこれしかないのかな、多分。これとこれだけだね。こっちは、多分チキンじゃないかな。鶏肉ですね。鶏肉。美味しい。味付けはトマトかな。トマト。今日だいぶ健康的メニューが。私はそういうのが好きです。相変わらずここのグブダリは肉がたっぷり入っててめちゃくちゃうまいですね。最高。もう本当にミートピザって感じ。これはチーズとポテトのピザですね。この地域で有名な郷土料理なんですけど、これもむちゃくちゃうまいです。もう語彙力が全然足りてないですけど。はい。ラマリア協会からチャンネル登録よろしくお願いいたします。いいねもよろしくお願いします。ではではまたまた。